きますか。こんばんは。まあとりあえずこっちの方行きますや。ほこら、ほこらマジで。あれなんだけど、ちょっと後回しだな。そりゃ何このほこら。一旦ワープし、あ、そうだ、この衣装のまんまだった。メイン進めよう。族長様は、あ、耐えられない暑さ。族長様はなんか修行に行ってるだかなんだかで、今いらっしゃらなかったんじゃなかったんでしたっけ。ねえ、それがどこなのかわからない。ゲルダの町ルージュ。あ、ゲルダの町は砂塵に見舞われており、人々は地下街に避難していた。族長のルージュの姿は見えず、ビューラに聞くと北ゲルド遺跡で鍛錬中だという。鍛錬はどう？ガジンガジンガジンとブヤーン。レッツラゴノスケ。ふぅー。すぐそこなのでは。寒いらしい。なんかあ、寒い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 。なんかいろいろモーション出たな。おお、ルージュ様、雷をお呼びになられて。あ、ちょっと大人になった？あ、ちょっと大人になってる。当たらぬな。このままではまた皆を守れぬ。リンク。驚いたな、このような場所で会うとは。大人になってる。かわいいやん。いつも突然やってくるんだな。声もちょっと大人びたな。カクカクシカジカ。ハイラル城が空に浮き、ゼルダは忽然といなくなった。その後は手がかりを探しにここへ。うんうん、察するとそなたの気持ち。わらわにとってもゼルダは誠の友、協力は惜しまぬ。そのためにも我がギルドの問題を早急に解決せねばな。うんうん、砂塵な。瞬く間に我が町を砂漠ごと覆い尽くし、そしてその中から正体不明の魔物の群れが現れたのだ。我らはそれをギブドと呼んでおる。うん、動きは鈍いが物理攻撃が通じにくい奴らでな。砂塵を調べた折、我らは手ひどい目に遭わされたよ。うんうんうん、聞いたな、その話。ん、今わらわはあのかかしに雷撃を当てる鍛錬をしている。でも屋根の下じゃね、それ。ギブドへの有効な攻撃になるのではないか、そう思ってな。うん、まあ属性攻撃を当てるとギブドは脆くなる。しかしこれは最近発言したばかりの未熟な技。ああ、そうなんだ。まだ思うように狙いが定まらぬのだ。ならぬらぬのだ。わらわは一刻も早くこの力をものにしてギブドどもを一掃したい。うんうん。そして砂塵の原因を究明し、ストナタとともにゼルダ捜索に全力を尽くしたいのだ。リンク、この鍛錬、ソナタの手を借りられぬか。ん？矢を射てくれ。あいつ邪魔だな。おう、ルージュが人物図鑑に。あー、なんかめっちゃ素敵な女性になっとるやん。かつてゲルド砂漠に訪れた危機を払うため、砂ざらしの相棒パトリシアちゃんに乗り、リンクと共闘した。
先代の母親を早くに亡くし、幼くして族長となったため、周囲の期待に応えようと人一倍奮闘する努力家。今回も新しく発言したばかりの雷の力で町を救うために修行に励んでいる。ねえ、あんなちっちゃかったのに。あれだよね。あの、兜が大きくて、あ、パトリシアちゃんいるやん。待ってるわ。うら。的にいないとダメ？おお。うまくいったぞ。よし、もう少し頼む。なるほど。向こうのかかしたちを狙うぞ。まとめて一撃で倒せるか試してみよう。うんうんうん。ちょうど出っ張っている岩あたりを狙うのが良さそうだ。うんうん。だが、イカズチを落とす距離が遠いほど気を貯める時間が長くかかる。忘れないでくれ。よし。あー、この範囲にってこと？あ、どういうこと？あ、的に当てるのではなく、この岩に当てろってことか。あー、なるほどな。つかめたぞ、この感覚だ。リンクの矢があれば、これならギブドドも一周できる。ほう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 。ああ、剣意味ある？貯めるのに必要なのかな、剣が。きた。ウルボザかな？砂塵の音ではなかったようだが、今のは。伝令、ファンで。ギブドの群れがカラカラバザールを強襲との砲が入りました。すでにビーラ様はカラカラバザールに向かわれています。はい、よし、はい、わかった。リンク、我らはカラカラバザールに向かう。わらわのイカ土にはそなたの導きが必要だ。すまぬが今一度力を貸してほしい。カラカラバザールは知っておるか？うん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 。道中のところな。ほうほう。あなたの背後に宝箱があるのを私は見逃さなかったぞ。ペロポペロポパー。あはは、弓なかった場合これ使ってなー。カラカラバザールに行きゃいいんだな。これぐらいじゃない？方向的に。合ってるかわかんないけど、この辺やろ。出るかな。ここか、これか、これか、これか。違うな。アジトだな、これ敵の。どこかな。あ、でももうマップ見えるわ。あ、もう全然違う。ここだわ。あのキノコもなんだかわかんないしな。そういえば。着いたよー。あ、勝手にムービー始まる。え、私の乗ってる。乗り物はどうなるのこれ。めっちゃいるやん。ビューラごついな。いいね。え、リンクいらなくない？できてるじゃん、ルージュ。いや、かっこいい。っていうか、ルージュさんさ、ちょっと露出度高すぎません？ギブドども一気に殲滅するぞ。え、っていうか、ルージュの剣は錆びてないの？なぜ？リンク、そなたの力当てにしているぞ。族長をお守りしつつ、魔物どもを殲滅する。あ、なるほどね。ルージュを守んなきゃいけないのな。おー、強ー。ルージュ様、このギブドの骨を取ってもよろしいか。ルージュ？
味方には当たらないのか。あーなるほどね、溜まるのを待たないといけないのね。まだ骨はもらっていきますね。おおおおお、あー、はい、あ、これから出てきてる、まさか、こういうこと。あーそういうことかも。あれギブドの生成装置、じゃあこれでどうや。あー穴開いてるキノコ気持ち悪いな。ハスコラっぽかった。ビューラ、我らの到着までよく持ちこたえてくれた。ふむふむ、今回ギブドにイカズチが効くと確認できたのは大きな収穫であったな。うん、うん、すげー腹筋、うん、ゼルダ、ゼルダ、ゼルダのことゼルダって呼んでる。消えたぞ。ゼルダ。竜巻がゲルドの町の方に発生し、ゼルダもそちらへ向かって消えた。ビューラ、町へ戻るぞ。リンク、我らは先に行く。町で落ち合おう。おう。それよ、谷子のほら、あ、キノコある。これじゃあ、でもキノコ3つあるね。あ、はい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 、ルージュ、うん、パラカラバザールに出現したとの、と、の、と、と、と、したのと同じ。ギフドの巣だ。報告によると、先ほどの竜巻と同時に現れた。竜巻が原因か。うん。オッケー。身を守っている巣は堅牢だ。だが目覚めてギフドを産むとき隙が生まれる。ふんふんふん。必ず襲ってこよう。マリアナにとっても好機だ。壊しに行くか。お、コイン、あ、コイン、我が元へ。また聞こえたな。え、ね、やっぱりさ、四賢者、賢者のさ声さ、前作の英傑たちの声と一緒だよね多分。聞こえた聞こえた。来い、わらわたちも呼んでいるのか。ん、お、ビューラには聞こえていないようだ。いや、なんでもない、大丈夫だ。リンク、今はこの町を守るため眼前の敵に集中しよう。うぃー。走る後ろ姿可愛すぎない。あ、なんか安心する、いつもの立ち位置って感じ。これスクラビルドしていい？砂ざらし像棒に。パトリシアちゃん。怒られる。うん、異常な事態が次々起こる。カラカラバザールで我らが見たゼルダもギルドの街で目撃されておらぬようだ。何が起こってるのか気にはなるが、今は目の前の問題に向き合い戦の準備が必要だ。手を貸してくれ。はい、ビューラや兵たちも喜んで耳を貸す。パトリシアちゃん。ビューラ。ああ。
準備できることは？おう、兵士たちが。おう。兵所詰所に隊長のチークがいる。兵の、兵の配備について相談に乗ってやれ。1個、2個目は？ああ。資材。なるほど。おう。魔物の情報は？イカズチ、炎、これらの攻撃が有効なのは確認されている。オッケーオッケー。まあ、氷でもいけるからな。まあ、言われたことをこなそうか？チークさーん。お町の外に魔物の巣が現れた今、戦になるのは必定。兵士たちの配置を共に考えてくれるか。分散させるか逆に集中配備し防御の薄くなった門は遊撃できるものが受け持つか。ああ兵士の配置をどうするかお前の考えを聞きたい。槍兵隊。おああ来たれ。おうんへえこんなことできんの。お剣兵隊。お東ああ砲兵。おお、ま西も行ってみる。おおほんほんほん。おお買えない。おおこれでいいのかな。とりあえず全部配備したけど資材がこちらと。はいはいはい。ああ。ほうほうほう。バリケードを設置します。設置したい。おお。はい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 。西門かな。歩兵がいないからな、西門が。ああ。うん。オッケー。なるほど。この中に何か入ってる？やか。ああ、もらっていきます。ありがとうございます。ああ、なるほどね。なんかさ、あれかな？うおー、めっちゃもらえるじゃん。なんか、宝箱もありますけど。えんですか？ああ、いいね。おお。電気な？だいぶ電気な？どうっすか？ルジュ。あ！あ！整った。これもうさ、自動追尾。スクラビルドに任せてしまえば良いのではって思ってる。リンクよ。どうした？宣告の声、あれが何なのかは気になるが。賢者よ賢者。うん、気持ち悪い。なかなか怖い。ほら、これ気持ち悪くない？ハスコラっぽくて。読者に報告。町の周囲より、ギブの多数襲来。まあ、まず奴らだ。やーん。まあ、東、北、西の順でいこうかな。大丈夫だ、ビューラ。町をかくまえてしまったのでは。ひるむな。危機と好機は表裏一体。あの巣ごと奴らを殲滅すればよいことだ。かっこいいルージュ。たくましくなって。行くぞ。ギルドの力存分に見せつけてやれ。まずはまずは東からです。皆の者、族長、そして我らが町を守り抜くのだ。
あ、すごい、ちゃんとバリケードしてる町の入り口。こっちね。町の外に魔物が現れたぞ。うん、各門の守りを固めよ。はいよ。おお、すごいすごい。東門の巣から敵が湧き出してきたぞ。迎え撃て。いけ。一撃なのは素晴らしいよな。よし、こういうことか。もうギブドを出すことはできぬ。北門の巣からも湧き出してきた。これ町に入れるでない。ちょっと待って、これさ、なんかリンクとルージュだけで終わっちゃいそうな気がするんだけど、気のせい気のせいかな。頑張ってパソリシアちゃん。西門の巣からも敵だ。わらわの雷撃であれを破壊する。え、ちょっとやり兵何やってんのマジで。敵が町中心部まで迫っている。攻撃に備えよ。大丈夫大丈夫。え、なんか北門の巣から羽根つきが現れた。町に溢れさせるな。殲滅せよ。よし、いいぞ。 これで大丈夫だ。あ、なんか変なのいる。頑張って。西門の巣に羽根つきだ。わらわの雷撃で撃ち落とす。羽根つき、これで大丈夫なんじゃない。西門行こう。東は大丈夫なのか。これ掘ってきちゃったけど。敵は再現なく湧き出してくる。素晴らしい。破壊するのだ。お、すごいすごいすごい。よし、巣はすべて破壊した。いいね。街中のギブドをすべて片付けるぞ。ナイス。目前の敵を排除せよ。我らが最後の砦なのだ。目前ルージュが攻撃されている。なんだって。あら、まあ、よいしょ。そんな近くにいたら別にリンクの矢がなくても雷撃当たるのでは。ゼロ距離。おー、よかったよかった。なんかあんまり私が作った戦車は活躍しなかったな。共に戦ってくれたことを感謝する。ゲルドを代表して礼を言わせてくれ。ウィスー。うんうん。巣は砂となって崩れ落ちた。ギブドと砂は何か関係があるのかもしれん。おー、このサジンが奴らを呼び寄せたのか、あるいは奴らがサジンの原因なのか。まあ確かにな、原因という原因を突き止められていないな。はいはい。声、そしていかずち、これらの言葉に見覚えがある。そなたに見せたいものがあるのだ。地下街の昼間奥にある壁画まで来てくれるか。なるほどな。これは違うのか。あ、ギルドの両手剣。はい、オッケー。これこれ、あー、これは石碑じゃないんだな。なんで言ってた、ビューラールージュ、なんて言ってた。石碑って言ってた。あー、おー、はあはあ、こっちだな。いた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 。これか、壁画。さあ、うん、はい。三角でビリビリしてます。これはな、我らゲルドの祖先が残したと思われる壁画なのだ。これが描かれた当時、この地下の町は今と同じに避難場所として使われていたらしい。
遥かな過去にもギルドは大きな災いに見舞われていたよ。知れるな。うん。玉座が千日広き海。あがき柱これにあり。うん、光が三隅回りしとき。イカズチの石現れ道開かれん。はあ、声聞きし者よ我が元へと書かれている。うん。おお、壁画を思い出した。この絵は何かの場所を示すもの。刻まれし文字はそこへ至るための謎かけ。謎かけどころか。がっつり説明してるんだが。玉座が千にし、広き海。うん。玉座って、ルージュの玉座だよね。うわぁ、あそこめっちゃキノコあるーん。あれか？なんか三角だな。行ってみるか。赤い？耐えられないやつだ。赤いかも。日向だと暑い。日陰だと暑くない。あ、そんな、え、すごっ。へえ、これ落としたらパリンっていくかな。いかないんかい。うい。お、だいぶ光ってる。これを巡らせていけって話だな。理解理解。光る海は分かんないけど、うん、線に玉座を背にした広い海は砂漠のことを海ってんのか。はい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 。はいはい、もう分かっちゃいましたよ。多分だけど、砂漠は、これが終われば砂嵐止むんでしょ？お？あれ？あれ？なんかあるぞ。赤いし。これ何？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 わかんねえ。なんだろう。光がさ、上通っちゃってるよね。もう光をどうにかして屈折させたいんだけど、意味ないもんね。で、これがなんだかわかんないしな。なんでこっち側が飛び出てんだ？スイカ。おっと、もう疲れちゃって全然動けなくてあー、下ろし上げてても見えねえんだが。この光は、あ、ここまでだよね。こっから奥に行ってるわけではないから、もう一個あそこだな。一旦あっち見てみようか。位置が高いんだよな。回すことによってレバーをなんかせり出てくるみたいな話なんかな。あ、なんかなんかあるな。
あ、なんだ。はっ。はあ。なんだろう。なんかどうにかしないとダメっぽ。あ、はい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 。これまたレバーだな。こうします。こうします。はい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 。こうします。はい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 。はいはいはい。こうします。こうします。はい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 。登れるかこれ。なるほど。オッケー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 。うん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 。おもろ。寒いで。めんどくせえこれ。足だけあったかくしとけばいいのか。でもこれ、これでいけるんちゃう？これを押したところで何？なんかガーン言ってるけど、これを押したところで何なの？なんかガーンって言ったな。あ、なんか、なんか出てきた。なんか足場出てきた。え、じゃあ。え、じゃあ同じことができるってこと？向こうも光がこっちに来てないとダメだよね。そもそも足場ができるのかな。あ、でもね、今の足場のところはなんか回すだけ回してガチャーンって音がしたんよな。だから、あそこで限界なんじゃないかなって思う。これはわかんないよ。なんか変わるんかな、これは。逆？あ、逆かどっちでもええやん。よいしょ。あ、ん、あの足場は何だったんだ。あの足場何だったんだ。なんか始まっちゃった。おお。もうボス戦？まさか。なんかチューリの時みたいに。神殿が出てくるとかじゃないのか、それともこれから神殿なのか。
真ん中だよね。あたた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 。あ、これから神殿？うん、いや、あの乗り物は？パトリシアちゃん。んげえ砂に足取られてんじゃん。見たか、リンク。ゼルダだ。いない。ああ、同じやな。チューリンの時と。これから神殿か。あ、乗り捨てられた。あ、パトリシアちゃん。あ、そう、私の武器についてるやつな。赤き柱の光が立ち上がる様を見て急いで駆けつけてみれば。うんうんうん。ゼルダらしき後ろ姿、二度目となると偶然とは思えぬが、今はどうにもならぬな。ほう、リンク、そなたが引き金の謎を解きこれを出現させたのか。さすがだな。だろう。あの壁画によれば、確か雷の石現れ道開かれん。ほう、わらわの雷撃を試してみるか。おう、えい。あー、なるほどね。あの、ぐにょぐにょが、ここに雷当ててくださいね、マークか。飛来神みたいな。なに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 。祠ある祠。いや、好きだねー。地下からなんか出てくるの好きだね。あら、ギブド出てくるじゃん。うーわ、ピラミッドみたい。ごわー。あー、なるほどね。お、ルージュが共に行動するようになった。オーラが出ている時に声をかけることで電撃攻撃が可能になる。えい、あー、もうなんかいろんな、いろんないろんなだな。なるほどねー。わあ、すげえ。なんかちょっと和風を感じるけどな、屋根の形が。まあ、ということで、まあ、多分こっから先あの神殿を攻略するみたいなことになると思うので、まあ、今日はこの辺でおしまいにしようかなと思います。待って、マップにルージュ。ルーズのマークついてるんだけど、かわいよー。つかかってる、つかかってる。ルージュ。よし。あ、これやってるときはルージュ移動できるんだね。あ、できるんだ。はいはいはい。まあ、一定距離まで行ったら、はいはいはい。範囲が止まると。なるほどね。ではでは、皆さんお疲れ様です。今日はおしまいでーす。お疲れ様でした。おやすみー。バハハーイ。おやすみなさーい。